ちは、インターン生の上杉京香です。いつもは二民族衣装について説明しておりますが、今回は番外編ということで魔除けについて説明しようと思います。前回民族衣装の役割について、自分の個性を表すためのもの、民族の独自性を表すためのものと説明しましたが、民族衣装には他にも役割があります。それは魔除けです。今ほど医療技術の発展していない時代、病や災害は呪いによって持ち込まれるという考え方がありました。根拠などないと思うかもしれませんが、病は気からということわざがあるくらいですから、今にも通じるところがあるのではないでしょうか。人々はそれらから身を守るため、さまざまなお守りを作ったり、衣服に施したりして命や健康の安全を願ったのです。今回紹介するものは衣服ではありませんが、どうぞ見てください。世界の至るところに伝わる民間伝承、その一つに女子があります。これは他者から恨みや妬みなど悪意を持った視線を受けると病気にかかる、最悪の場合命を落とすといった災難に見舞われるという伝承です。富や権力、容姿に恵まれた人物は特にその影響を受けやすいと考えられていました。妬みの対象になりやすい人は気をつけた方がいいというのは昔から変わらないことです。中東やイタリアではこれを防ぐためにファーティマの手と呼ばれる、手のひらに目を描いたようなマークが魔除けとして使われています。他にもトルコではナザールボンジューという目玉をかたどった青いガラスの呉服が使われています。どちらにせよモチーフになったのは目です。視線は視線で跳ね返すということでしょうか。女子の他にも不幸をもたらす魔物は衣服の裾や袖から入ってくるという民間伝承もあります。実際病をもたらす原因のウイルスや細菌は手が感染経路の一つですから、この考え方も間違っていないのかもしれません。そのため民族衣装は袖口や襟に装飾を施されることが多いです。そこに用いられる模様は時に魔除けの意味をもたらし、鈴やコインなど金属の飾りをつけることもあります。金属には魔除けの効果があると信じられていたからです。この写真はアヌイの死ぬ家という風習を表すものです。彼ら彼女らは悪魔は口から入ってくるというふうに考えています。実際経口感染というウイルスの感染経路があります。このため女性は口の周りにこのような入れ墨をしていたのだそうです。民間伝承や迷信はさまざまなモチーフがありますが、意外と共通点もあったり、今にも通じる考え方があったりと、なかなか興味深い内容なんです。今回はここまでになります。次回もお楽しみに。